日常に潜む思考の罠。確証バイアスは日常生活に潜む思考の罠です。確証バイアスとは、自分の持っている考えや信念を裏付ける情報ばかりを集め、それとは反対の情報を無視したり軽視したりする傾向のことです。いわば自分の思い込みを強化してしまう心理的なバイアスの一種です。この確証バイアスが生まれるメカニズムについて、人間は膨大な情報の中から効率的に判断するために、自分の持っている知識や経験に基づいて情報をフィルタリングします。この過程で自分の考えに合致する情報にばかり目が向きやすくなります。また自己肯定の欲求として、人間は自分の考えや行動が正しいと信じたいという心理的な欲求を持っています。そのため自分の考えを裏付ける情報に強く惹かれ、反対の情報を否定的に捉えがちです。感情的な結びつきについては、ある事柄に対して強い感情を持っている場合、その感情に合うような情報ばかりを集めやすくなります。日常生活における確証バイアスの例を挙げてみましょう。例えばニュースの選択です。自分の意見に合致するニュースばかりを見てしまう。またSNS での情報収集も同じです。自分の考えを肯定してくれる意見ばかりにいいねをしたりシェアをしたりする。他に商品の購入もあります。ある商品について良い評判しか聞かないため、その商品が自分にとって最適だと信じてしまう。人間関係においてもあります。特定の人物に対して良い印象を持っているため、その人の行動を常に肯定的に解釈してしまうなどです。確証バイアスの危険性を考えてみましょう。客観的な判断の妨げになることがあります。確証バイアスは物事を客観的に見ることが難しくなり、誤った判断をしてしまう可能性を高めます。対立の激化もあります。異なる意見を持つ人との間で、それぞれの意見を裏付ける情報ばかりに固執し、対立が深まってしまうことがあります。他に新しい情報への抵抗も挙げられます。自分の既存の考え方を覆すような新しい情報を受け入れることが難しくなり、成長の妨げになることがあります。確証バイアスを克服する方法はあるでしょうか。異なる視点を持つことがその一つです。自分の意見とは異なる意見の人にも耳を傾けます。また証拠に基づいて判断することです。感情的な判断ではなく、客観的な証拠に基づいて判断します。他に仮説検証の習慣を身につけることもあります。自分の考えを常に疑い、新たな証拠に基づいて検証をします。多様な情報に触れることも大切です。新聞、雑誌、書籍など様々な情報源から情報を得ます。加えて異なる意見を持つ人との議論を通して自分の考えを深めるということもあるでしょう。つまるところ、確証バイアスは人間が持つ自然な心理的な傾向ですが、意識することで克服することができます。日常生活の中で自分の考えが本当に正しいのかを常に疑い、多様な視点を持つように心がけることが大切です。